はい、どうも。ですね、統一教会が、CIA のアメリカの CIA の人が作ったっていう話と、韓国の CIA、KCIA の人が作ったっていうお話があるんですけど、その辺のことについて知っている薄い情報をですね、話してみようかなと思います。ですね、CIA についてですね、アメリカの CIA についての話なんですけど、中央情報局みたいな感じらしいんですけど、FBI とかインターポールとかなんかそういうのと何が違うのって話ですけど、ちょっと僕もよくわかんないんですけど、小島星雄だか小玉星雄さんみたいな人が、勝共連合か統一教会の日本支部のトップの人がですね、死ぬ前にですね、俺は CIA のスパイだったんだみたいな感じのことを言って死んでったんだよっていう話をですね、どこかで見たので、CIA なのかなとか、岸信介とか笹川さんも CIA っていう話があるんですけど、そのあたりのところからですね、話が続いてるのかなと思いまして、どうなんでしょうね。でですね、なのでこう、そうだな、これはこれでまとめるか。アメリカの CIA っていう話があるんですけど、文鮮明は別なのかな。なんですけど、その文鮮明が、アメリカで脱税かなんかで捕まってるんですよ。で、その CIA のスパイの仲間の人たちが脱税でし、捕まるかって言ったらちょっとおかしいんじゃないのっていうことを話してる人がいたので、ひょっとしたら嘘っていうか違うのかもしれないですね。KCIA の方が、辻褄が合いそうな感じもありますかね。はい、その辺で一旦切ります。以上です。